こんにちは、隙間のリリーです。メディアムためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は、大きなおの使い方をまとめてみたいと思います。メデでもよく出てくるんですけれども、これ自身を積極的に訳す言葉でもなくて、案外難しかったりするんですが、ざっくりまとめると、4つのタイプのおとして説明することができると思います。早速、見てみたいと思います。まず、彼、彼女が主語になる場合、おいやと使われます。いわゆる三人称の代名詞ですね。三人称の代名詞が主語になる場合に、いやにおがついて、おいやと使われます。そして、彼、彼女っていう代名詞ではなくって、固有名が主語になる場合も、このおが使われます。その他にも、話題にしようとしている事柄、テーマを提示するときとか、ある事柄にスポットを当てたい場合、強調構文なんていう言い方もされるタイプのこの4つに分けられると思います。今日はこの1番と2番の使い方を見てみたいと思うんですけれども、例文でご説明してみたいと思います。変名は毎回いや。このいやはそれ、何か話題になっているものなんかを指す言葉ですけれども、それは変名は毎回いいものですねと。この不定冠詞「へ」で始まっている文章は何かを説明しようとしている文章だと考えていいんですけれども、それという言葉が主語の場合は「お」はつかないんですね。いやだけでいいんですけれども、主語が彼とか彼女とか人になった場合は大きな「お」がつきます。はうまな赤まいおいや。彼か彼女か性別はわからないんですけれども、例えば男性だとすると、彼は赤米よくできるハウマな学生ですねと、そんな意味になります。そしてこの彼はとか彼女はのところが名前になった場合にもおがつくんですね。ハウマな赤米をプアラに、このイヤのところが名前になったっていう感じなんですけれども、おっていうのは文中でこんな風に使われます。これが主語を記すタイプのおなんですけれども、大きなおは主語につくだけではないんですね。へで始まる、不定冠詞へで始まる説明文があるように、大きなおで始まるイコール文というのがあるんですね。今日はそのタイプの文章はご説明しなかったんですけれども、メディアのためのハワイ語文法というズーム講座をやってるんですけれども、その第1回目でへで始まる説明文、第2回目でおで始まるイコール文を解説しております。ズーム講座については隙間のリリーのハワイアンソングブックでご案内しておりますので、録画受講も可能です。よかったらそちらの方もチェックしていただいて、受講の方ご検討いただけたら嬉しいです。メディアのためのハワイ語ミニ講座終わります。